「
営業しています。次は長野農家でございます。お客様にお願いいたします。運賃はお釣りのいらないよう、バス停車中に両替機をご利用の上、あらかじめご準備をお願いします。
お知らせください。
お乗り換えでございます。お降りの際、お忘れ物のないようご注意願います。ありがとうございました。ありがとうございました。次、止まります。バスが止まってから席をお立ち願います。ありがとう。